渓流釣りが解禁したということで、今日は川虫取りにやってきました。ホームセンターに売っている水苔、これを餌箱の中に入れて冷蔵庫の野菜室に保管することで2週間程度金箔を保存することができます。はい、こんな感じだな。ちょっとこれで少し取れてるかな。はい、これがウニチョロ、こっちが金箔、大きいですね。もう十分餌に使えるサイズ。これをこんな感じで平田です。やった。大きい黒川いた。これこのオニチョロ大きい。これ硬いから食わないんだよな。黒川とオニチョロです。オニチョロ、目的の金箔、金箔、これが目的なんで、金箔、よいしょ、これも金箔。ちょっと白いな。脱皮したばっかだね。脱皮したばっかりの金箔、真っ黄色。はい、ピンピン、奥からピンピン。こんな感じで巻きますね。
しょろ。でけちょっとこう石が腐ってんだよな。わ、生地が飛んでった。お、生地だ。生地が、つがいの生地がいた。この辺いいね。この辺になったら OK でしょ。よいしょ。入ってる入ってる。浮いてんのが見える。1、2、3、3、4、106、107、108、109、まだいるけど109、109匹。もういいや。終わり。いっぱい取りました。よし、終了。あ、もう一匹いた。はい。